年の差、身分の差、立場の差、何もかもが違う2人だけれども、あってもよかった性別の差。どうも、最 GL のマンチです。全 GL ファンの原点にして頂点。それがギャップザシリーズ。見どころその1、王族生まれの CEO サム様と5つの新入社員、門の物語。冷徹なサム様が門の前だけに見せるギャップに世界中が沼に落ちました。見どころその2、フリーンベッキーのケミストリー。主演のフリーンちゃんとベッキーちゃん。通常、フリー歴のケミがとにかく異常。ドラマを超えた2人の絆を知ると、もう二度と抜け出せなくなります。タイ GL の壁を壊した。タイで初めて地上波放送された本格 GL 作品。最初はスポンサーもつかず、誰にも期待されていない作品でしたが、放送とともに世界中で爆発的ヒットを記録。今のタイ GL ブームを作った全ての始まりです。視聴応募や出演者の詳細については、私のサイトをチェック。ギャップは現在、サイトで視聴人数第1位です。ギャップザシリーズ見たことある人は、ギャ